やけに片付いてるな。こりゃフレンのやつどっかに遠出かもな。そんな、間に合わなかった。で、一体どんな悪さやらかしたんだ。どうして？私何も悪い。なのに騎士に追い回されるのか。常識じゃ測れねえな、城の中は。あの、ユーリさん。なんだよ急に。詳しいことは言えませんけど、フレンの身が危険なんです。私、それをフレンに伝えに行きたいんです。行きたきゃ行けばいいんじゃないのか。それは俺にも急ぎの事情があってね。外が落ち着いたら下町に戻りたいんだよ。だったらお願いします。今の私にはフレン以外に頼れる人がいない。せめてお城の外までお願いします。訳ありなのは分かったから、せめて名前くらい聞かせてくん。俺の刃の餌になる。ノックぐらいしろよな。俺はザギ。お前を殺す男の名を覚えておけ。人違いだっつうの。死ね。知った、人の話聞いた方がいいぜ。ザギだ。俺の名前を覚えておけ、フレン。フレンじゃねえ。聞けよ。なんだよお前。まったく。お前こそなんだよ。俺はお前を殺して自らの血にその名を刻む。それ最高に趣味悪いな。楽しく、楽しくなってきたぜ。どうだ。ほら、やっと。どうだ。ほら。感じだ。はあ、何がだよ。こっちはちっともよくねえよ。いいな、その余裕。さあ、上がってきた、上がってきた。急に変わりやがったな。私もお手伝いします。くな。でも、ああいいぜ、何人でもかかってこい。無理しねえで、ヤバくなったら引けよ。はい。簡単に終わらせないでくれよ。こんな戦いは久しぶりなんだからな。楽しいじゃねえか。落ち着いて。ああやってこっちのペース乱そうとしてるんです。お前が落ち着け。あいつにそんな深い意図ねえって。じゃあ、あれが巣なんです。ごちゃごちゃ喋ってたら死ぬぜ、フレン。だから人違い。全部弁明しても無駄っぽいな。でも誤解なら戦うより話し合いの道を。俺と会ったが運の尽きだな。話し合いのできる状況が落ちちまった方が早い。強えじゃねえか。いて。ほら、やっと。フレンに見えないよな。全然違いますよね。相手完璧に間違ってるぜ。この人はフレンじゃありません。そんな些細なことはどうでもいい。そりゃどういう理屈だよ。たく、フレンもとんでもねえのに狙われてん。ザギ、引き上げだ。こっちのミスで騎士。俺の邪魔をするな。騎士団が来る前に行くぞ。今日で楽しみを終わりにしたいのか。
ここもゆっくりできねえのな。